を組まねえか。お前なら俺たちの進化に魂をくべられる。頼む。力を貸してくれ。というわけで、今日からとうとうで世話になることになった沢渡和美だ。ガズミンって呼んでくれ。お前はダメだ。なんで逃げなかったんだよ。バカ野郎。いつもそうだったな。頭悪いくせによ。誰よりも仲間を優
み取ってもらえるなんて幸せもんだな。あいつらに自慢してやんねえとな。グリシャルは